ゆきぽよさん、はい。携帯のフォルダに入ってる写真の中で一番お気に入りのもの見せてください。お気に入りカメラロールさ、6万枚入ってんの写真お気に入りか。お気に入りね。あ、これかな。最近のミルキーの寝床。かわいい。可愛くない？あと携帯ケース、はい。今何使ってるんですか？スマホケースはこちらです。はい。こちらもヴィトンのスマホケースなんですけど、チェーンがついててこうやって持ちやすい。見て。落としまくるからボロッボロなんだよね。14出た時に